はい、酒好きなもの新潟人の飲酒動画です。今日もチューハイですね。こちらデカチュー、ローソンストア100で200円で売ってました。前回のレモン味じゃなくて、前回レモン味でしたけど、グレープフルーツ味ね。前回のレモン味はですね、いっぺんにこの 700ml 全部飲んだらですね、気分が悪くなってですね、吐き気すら催しましたね。本来ならばね、まあこの 700ml 程度ね、余裕なんですけど、俺甘味料がダメみたいで、ダメですね。これ半分ずつぐらいに飲まないと本当に気分悪くなるんで、甘味料が含まれてるやつはね、悪酔いするんだわ。俺は。こちらサンガリア。サンガリアですね。アルコール度数 8% で、果汁が 1%。ウォッカ仕様というのになってます。地中海産グレープフルーツ果汁、グレープフルーツエキスを使用と。原材料名がグレープフルーツ果汁とグレープフルーツエキスと、ウォッカと炭酸と酸味料と香料と甘味料となってます。参ったね。これはあれだな。注意して飲まんと。本当に甘味料ね、含まれてるとね、俺ダメなんだよね。これで半分で、これで、これ一杯だいたい 350cc だから。これだけで一杯でやめとこう。乾杯。ああ、まずい。実にまずい。この、しつこい甘さ。なんだっけ。風間くんちの、ママの、ね、ジュースみたいな。しつこいお味。しつこい。このさ、舌にさ、絡みついてくるの。で、もうずっと残るのよね、この甘さがね。よくみんなこんなの飲めるよね。ストロングゼロとかさ。シリーズね。よくこんなの飲めるなと思って。コカ・コーラゼロとかね。あれ飲んで、好きで飲んでる人間、あれ全員味覚障害だと俺思ってるけど。あいつら、絶対味覚障害だろ。よくこんなクソまずいの飲めるなって思うね。このさ、なんとも言えない、この。まあ、俺がバカなんだけど、甘味料はもうどうにもこうにも、この、アセスルファム K とステビアが入ってるんですけど、このね、ステビアはまだいいんだけどね、アセスルファム K っていうのがね、恐ろしいんだわ、これ。うわぁ。うえっ、まずっ。口直しにちょっとタバコ吸うか。ゴールデンバット。ゴールデンバット、捨てちゃったからな。禁煙するぞっつってさ、両切りのさ、ゴールデンバットとさ、新生。あれ、カートンで買ったんだけど、昔ね、1年前ぐらいに捨てちゃったんですよね。禁煙するつもりで捨てたんだけど。まあ、結局禁煙しなかったっていうね。もったいない。まあ、って言っても、捨てなかったにしろ、あれだよね。売れないんですよね。タバコってね。売っちゃダメなんです。メルカリとかで、ヤフオクとかでね、売っちゃダメなんですよ。俺も考えたんですよね。タバコ安いさ、外国って安い国あるじゃないですか。あそこからさ、仕入れてさ、個人輸入してさ、売却、売ってさ、儲けられねえかなと思ったんだけど。ヤフオクとかで。だけど、ダメですね。
禁止です。ヤフオクとかメルカリは、タバコ販売禁止です。なんでかは俺も知りませんが、まあ、なんでかは なんとなくわかるけど。まあ結局、どうなんだろうね。まあ二十歳未満の人間が買う可能性があるからということなんだよか。それだったら年齢認証すればいいだけの話なんだけどね。普通にアダルト商品とかもね、売ってるわけですからね。なんで禁止なのかわかんないんですけど。ね、ただの嫌がらせにしか見えないですけどね。わからない。ああ、ゴールデンバットは。まあ言うてもあれだよね。ほとんど俺タバコ1日2本ぐらいしか吸わないんですけど、ヤニクラがすごくて、1本吸うだけでもヤニクラを切るんですよ。このゴールデンバットとかなんて普通にヤニクラを切るんで、気分悪くなるんですよね。何のために吸ってんのかっていうと、なんで吸ってんでしょうね。なんか、なんやろな。なんで吸ってんのかって言われるとさ、結構あれだよね。昔俺のさ、働いたところの先輩がさ、タバコ吸ってたんだけど、その時は俺吸ってなかったんだよ。で、タバコ、美味しいんですかって聞くと、いや、別にうまくねえなって言って、え、じゃあなんで吸ってんですかって聞いたら、さあ、なんで吸ってんだろうなって言ったけど、俺もそれと同じ状況ですね。ほんと、なんで吸ってんだろうな。結局、欲するんですよね。その時は欲するんだけど、吸ってみると、いざ吸ってみると、ああ、まずいなーって。で、ヤニクラ起きて、ああ、クラクラーってなって、うえ、気分悪いわーって。まあ、これ、いわゆる中毒なんでしょうね。一つ考えたんですけど、今思い浮かんだんだけど、俺いつも酒動画撮るときって、この視点じゃないです。視点がこれじゃないですか。こういう机を映す視点なんだけど。別にこういう視点じゃなくても、顔を映す視点の方が、これ意外と伸びるんじゃねえのって。こうやって、さあ。ああ、って言いながらさ、飲むの。多分、一般的に、酒、動画上げてる人って、こういう視点だよね、大体ね。まあ、俺、顔ぶっ細工なんで、あれなんですけど。俺、こういう正面からだと、すげえブサイクなんですよ。だから俺、あえてこれ斜め視点にしてる。こうやって。そうすると、顔半分隠れるんで、割とね、割とマシになるんだ。だから、こうやってさ、こういうやり方もいいよね。はい、今日は、こちらです。って言うと、こうやってね。なんか、なんとかかんとか、監督かんとかって言って、で、こうやってさ、飲む。うえ、まずとか言いながら飲むの。これも意外と、こういう
だから、どっちがいいのかなって、こっちの方が意外と再生数伸びるんじゃないのって。俺の酒の再生数クソみたいなもんだから。ちょっとでも増やしたい、ね。再生数をね。もっぱら最近はね、鍋です。今鍋はね、圧力鍋で、野菜、鍋にしてるんですけど、適当に野菜ぶっ込んで、鍋簡単でいい。うん。鍋は簡単でいいよ。JPS 鍋は簡単でいいよ。しかもね、俺ほとんど野菜食わないんで、そうすると非常に不摂生なんです。不衛生じゃなく不摂生だったっけ、なんだ、そんな感じのやつあるじゃん、なんですけど、しっかり野菜も取れる。野菜取らないとね、体がね、いろいろおかしくなる。もう大体体感でわかる。なんか、うん。で、今の時期、冬なんで、あれだよね、風邪ひく可能性も出てくるわけだ。だから、鍋はいいですよ。うわぁ、まずっ。まずいんだけど、一応飲めてるんで、一つ星はつけないんですけど、これはもう吐くっていうレベルの、あーこれ捨てるわっつって、流しに捨てるレベルが一つ星ですね。過去いくつかあったんですけど。あ、これとてもじゃないけど、これ飲めねえわっていうレベルのやつね。流しに捨てまーすっていう。もうこれは苦痛でしかないんで、捨てまーすって言って、捨てる。これはまだね、アルコール摂取っていうね、意味でね、まずいんだけど、アルコールを摂取できますっていう、そういう意味合いでいけば、まだ、うん。まあ、まだ、ワンチャン使えるけど、ただ、二度と買わないのは間違いない。そもそも 700ml で、200円っていうのが頭を狂ってる。せめて100円だったら買うかもしんないのに、これで 700ml だって200円だったら100円の350のやつを2本買った方がいいわけですよ。うん。ちょっと待って。そうですよね。まあ、あと、利用方法としては、この 700ml のペットボトルが欲しいっていう、結構、ありがちなんですけど、まあ、でも 700ml のペットボトルだったら、エビアンとか、エビアンだっけ？エビアンとかいう、なんか水？ミネラルウォーターもあるしね。うん。むしろそっちの方が100円で売ってるんで、
水買った方がいい。うん。最近俺が、ペットボトル欲しくなった時は結構あったんですよ。生き物を飼育してる、カマキリとかデュビアを飼育してるんですけど、保温のために、発泡スチロールの、箱に入れて、保温してるんですけど、その際に、パネルヒーターを使ってるんですよ。で、パネルヒーターだけだとね、本当に寒い日とかになると、まあ、その庫内温度がだいたい16度とか15度ぐらいになるんですよ。うん。で、俺の部屋の温度がだいたい10度ぐらいになるんですよね。で、だいたいプラス5度ぐらいは、できるんですけど、15度だとね、カマキリちゃん死んじゃう可能性あるんでね。カマキリとかはかなり寒さに弱いんで。うん。そこで編み出したのが、そこら辺に、売ってる、ホット用の、ペットボトルに、お湯突っ込んで、熱湯突っ込んで、その中に、靴下とかで、こう、かぶせて、で、それで置いとくっていう。そうすると結構上がるんですよ。割と6時間ぐらいは持つ。ので、寝てる間とかに、それ置いといて、ちょっとでも保温しとくっていう。で、それをもう、2個ぐらいポポンと置いとくと、もう、25度ぐらいになるんで。ただ、3個ぐらい置くと大変なことになって、1回あったんですけど、3個買って置いといたらですね、ふと見たらですね、なんか40度ぐらいになってるんですよね。温度計見たらね、うわ、やべえと思って。で、カマキリももう、悶絶してんのよ。悶絶しかかってんのよ。やべえと思って。さすがに40度はやばい。せめて30度ぐらいじゃないと。死んじゃうからね。だから、結構ね、ぐがっと一気に上がるんですよね。ペットボトルとかのやつだと、ぐわーって。一気に上がって、徐々にこう下がっていくんだけど、すぐ上がるんで、ペットボトルで保温しようとするとすぐ上がるんですよ。一気に入れた途端ぐらいにぐわーっと上がるんですよね。だから、で、最近知ったんで、ですけど、ペットボトルの耐熱式ペットボトルと耐熱じゃないペットボトルが2種類あるみたいで、まあ、あるんですけど、その見分け方はですね、一般的にオレンジ色の、口がオレンジ色のやつとかだと、保温とかってな、保温式なのはまあわかると思うんですけど、それ以外のやつで、でも実は保温、てか耐熱のペットボトルっていうのがあるんです。ちなみにこれは耐熱じゃないです。ここの口のこのスクリューの部分が、これ今透明なんですけど、透明ですよね。これは耐熱じゃないんです。で、これが白い、この、ここのキャップのこの絵の輪っかみたいな、これの色と一緒のやつ。だと、耐熱式。で、大体、こうやってしまってるんで、一見わからなそうなんですけど、わかる方法としては、この、
閉まってる状態で判明するには、この輪っかの部分の下、ここ、ここです。これ。この突起の部分。ここが、これ今透明ですけど、これが、白だと、耐熱なんで、一般的にこう、売られてる時に、こう閉まってるじゃないですか。だから分からないと思うんですけど、このね、輪っかのこの下の、ここ。この出っ張ってるところ。ここがね、透明だと、これは耐熱式じゃないやつ。で、これが白だと耐熱式ってわかるんで、まあ、トリビア程度に覚えておくと、役立つ時が来る。一般的にオレンジ色のやつと同等ですから。耐熱式のペットボトルと耐熱式じゃないペットボトルの2種類しかないらしいんで。あれなんでオレンジ色かっていうと、ただ分かりやすいようにしてるだけ、みたいです。オレンジ色のやつはもう、間違いなく耐熱式。まあ、ググったところによると、多分そうらしいっていう。まあ、だから、キャップの色が、透明か、白か、オレンジか、しかないんですよ。今のところ日本には。で、白かオレンジ。これは耐熱式。で、僕も検証しましたけど、沸騰したお湯をいきなりビャーって入れて、溶けるか溶けないかで実験したけど全然溶けないんで、まあ問題ないかと思いますね。うん。おそらく。一応、ググったところによると、公式では、耐熱温度が80度ぐらいって書いてありましたね。うん。だけど特に変形する様子もないんで、まあ問題ないかと思われます。で、あと、大切なのが、このね、こう映した方がいいか、それコメントで教えてもらえますか。顔出し酒飲み配信っていうか酒の動画の時に顔出した方がいいか、もしくは今まで通り机を映した方がいいか。まあ顔出しのメリットとしては表情がわかるんでまずいかうまいか何言ってるかっていうのが視聴者に伝わりやすい。っていうことですね。うん。まあ多分顔出した方が伸びるとは思う。ほぼ間違いなく。あれが伸びる。再生数は 100% 伸びるとは思う。やっぱ顔出した方がいいか。ということで、こちらです。これが2522です。ご視聴ありがとうございました。